森板金です。続いて質問させていただきます。大竹さんよろしくお願いします。質問ですよ。こんにちは。こんにちは。はい。初めて買った漫画や本は何ですか？悩みますね。はい。記憶をたどると。あ、そう。うん。明日のジョーでした。明日のジョーですか？そうかもわからない漫画。それ単行本で全部揃えたみたいな感じですか？どうやったかね。なんかセリフ覚えてますか？どうやとね。やっぱ姉ちゃんもさっきリボンとか。まあいろいろ出てきますね。なんか頭の中で分かったから言われるとね急に。明日のジョーの他に何が浮かびました？思い出されへんね。思い出せない。題が出てこないね。遠い記憶の中にあるんですけど、そんなもんでしょうね。わかりました。ありがとうございます。はい。